こんにちは、伊勢湾ジグオです。今日はブリオといとこたちと函館遠征です。函館の朝市といえばイカ釣り。みんなでイカ釣りをすることにしました。中入れて、もっともっと下下下げて、そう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 、もっと下げて下げて。一緒にやる。いい？いい？上げて上げて。はい、ここ持って、ここ。いいよ。はい。はい。中入れて、もっともっと下下げて、そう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 、もっと下げて下げて。やる。いい？いい？上げて上げて。そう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 。いいよ。こいつ大きい。これでいいよ、これで。これでいい。こいつ。すぐまっすぐにやるけど、変わるとね、逃げちゃうから、ちょっとまっすぐ。ちょっと、はい、上げてよ。はい、ここ持ってここ。